セリエ A 第4節。本日のゲームはスタッド・ド・サジテールで行われます。この時間はサンプドリア対チェゼーナ、こちらの一戦をお届けいたします。こちら今日の昼間の天候は晴れです。予報通りすっきりとした空の下デーゲームが行われます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。キックオフです。セリエ A 第4節、サンプドリア対チェゼーナ。立ち上がりですよね、はい、ここをしっかりと固めていかないと自分たちのプレーがしにくくなりますからね、相手よりも先手を取るためにゲームの入り方に集中することがまず重要になってきますよね。なるほど。ゲームの序盤見ていきましょう。今日のマッチ、両チームとも開幕から2節3節とまだ負けがありません。好調なチーム同士での戦いということになります。キャッスルダイン、アルカス、キャッスルダイン、フェデリコ・バルベルデ、自分で行く、どうだ、ペレシニスキ、さあカウンタースピードを上げたいところ。サンプドリアが最終ラインまでボールを下げる。一気に前線にボールを送る。さあこの序盤両チームともまだシュートはありません。カウンターを仕掛けます。メリフデビラ、ここはファールです。フェデリコ・バルベルデ、ここはすぐ奪い返します。チェゼーナ、ここでファールがありました。前半の14分を過ぎたところです。まあ、まだ両チームともシュートはありませんけどもね、立ち上がり様子を伺っているというところでしょうかね。どちらが先に仕掛けるかですよね。長いボール縦に入れます。サイドのスペースへ走らせる、上がる、そのままキーパーが抑えました。長いボールを送ります。アルカス、キャッスルダイン、中切り込む形。さあここでカウンター、サイドを縦に走らせます。あ、いい展開ですね。ペレシニスキ、このボールに触ります。フェデリコ・バルベルデ、このボールはつながりません。クリアです。アルカス、さあつながるか、シュート、決まった、先制、チェゼーナ。スルーパスからのゴール、ライン際飛び出すタイミング、北澤さんギリギリでしたね。
そうですね、オフサイドかなと思ったんですけどもね、今みたいなディフェンスラインでの駆け引きは非常に見応えありますよね。今シーズン初ゴール、チェゼーナ先制1対0です。一旦主導権を握った形になりますけど、はい、まだまだ何が起こるか分かりませんよね。そうですね、上がっていく左サイド、裏へ出るか、このボールはカットされます。大きく縦へ、ヤクルヤンクと、おいい形ですよ、仕掛けるか、抜けてくる、さあ上がる、いや惜しいシーン、しかし相手の守備の対応が一歩遅れたのか、危ないシーンでした。チェゼーナ十分相手を引きつけたことによってセンター不利になりましたよね。ベッラー長いボール縦へと、これはつながりません。ベレシニスキ、ふわっと裏を狙う、ロングフィードで狙う、さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。アウデール、ここは飛び出しての反応、ここも固い守りでボールを奪います。チェゼーナチャンスを演出できるか、どうだ、さあどこに出してくる、ヤクルヤンクと、ボールのこのパス、柔らかいパス、抜けてくる、いけるか、フェデリコ・バルベルデ、ジャッスルダイン、サイドのスペースを使います。いいオーバーラップですよ。チャンプドリ、ここは大きくクリア、危険なシーンでした。さあ一気にカウンター、スペースを狙った、ガッビアディーニ、サイドを使う、緩いボール、そして今前半終了の笛が吹かれました。前半終え1対0、チェゼーナまずは前半先制して折り返しました。リードを奪えたのも良かったんですけど、まずは前半を無失点で抑えたのが大きかったですよね。後半も守りを固めつつ、チャンスがあったら攻める形でいいと思いますよ。セリエ A 第4節、サンプドリア対チェゼーナ、チェゼーナ1点を先制して折り返します。さあ後半、チェゼーナ 1-0 リードです。裏を狙っていきます、フリーだ、あーここか、取れないですか、レフリー、ヤクルヤンクと、裏へ届くか、抜けてくる、フリーで受ける、どうだ、シュート、うまく飛び出してシュートまで持っていったんですが、これは決まりません。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。
ちょっと伸びてしまいました。チェゼーナ、先日の試合は僅差でリードし勝利を挙げました。フェデリコ・ボナッツォーリ、オマル・コリ、前線へこの長いボール、カウンターを仕掛けていきます。スルーパスを狙う、ヤクブ・ヤンクト、モアテントルスピー、カプラール、ヤクブ・ヤンクト、裏のスペースを狙う、ファーサイド、ボールクリア、ジャスルダイン、さあ左サイドへ、ジャスルダインからのスルーパスをカットしました。裏へのスルーパス、チェゼーナ、ここでファールをもらいます。チェゼーナ、メンバーチェンジです。スペースを狙う、さあシュートレンジだ、どうだ、上がる、頭だ、最後こぼれた。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。チェゼーナとしてはまだ守りに行く時間帯じゃないですからね、積極的に追加点を狙ってどんどん行っちゃっていいと思いますけどもね。ガッビアディーニ、ガリアルディーニ、ここで前を向けるか、これ仕掛けるか、どうする、今の形すごく良かったですよね。これを繰り返せばいいと思いますね。はい、積極的に行きたいですね。抜けていけるか、屈せず対応します、主審流します。さあカウンターのチャンスになります。いけるか、ボールを受けて、柔らかいボール、シュート、シュート、いや、ファインセーブです。いや、素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。チェゼーナ、なんとか今のシーンしのぎましたね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。さあ再び選手の交代です。サンプドリア、頭、このヘッド見極めませんでした。まあディフェンダーがしっかり寄せてましたからね。狙い通りのシュートというのは難しいですよね。縦へのボール、裏のスペースを狙う、このスルーパスは通りません。フェデリコ・バルベルド、ルーズになります。大きく縦へ、ジョルザ、ここで引き離せばもう勝負決まったようなものですからね。ガッビアディーニ、
ディフェンスをものともしません。ここでファウルがありました。ちょっと慌てましたかね。でもまだ時間ありますから分かりませんよね。危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。スルーパスを出す。仕掛けるか。これ1点取ってたらもう試合は決まってたようなもんなんですけどね。残り時間も少なくなってまいりました。このまま試合を終えますとサンプドリアは今シーズン初の黒星がついてしまいます。しかしまだ分かりません。この後チャンスをものにできるかですよね。そうですね、まだ僅差ですから何があるか分からないですからね。最後まで目が離せないですよ。止めてきた。これはディフェンス陣が焦った形になりました。しかし惜しいシーンです。プレッシャー、チェゼーナとしてはこのまま終わりたいところですよね。そうですね、タイムアップまでもう間もなくです。今日はこのまま勝ちを奪いたいところですね。裏を狙うダリアルディ、長いボール縦へ。縦へのボール、裏を狙っていきます。チェゼーナ落ち着いて時間を使います。ここはドリブルで上がる。ここで笛です。1対0、チェゼーナ勝利です。貴重な勝ち点3を得ました。前半のゴールがそのまま決勝点。さあ北澤さん、本日のゲームいかがでしたか。チェゼーナとしては点差だけで言うと全く余裕はなかったんですけども、ゴールした後から落ち着きが見られるようになりましたよね。そのまま後半を乗り切ったという感じでしょうね。はい、そうですね。さあ放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。今日の解説は北澤豪さんでした。北澤さん、いろいろお話ありがとうございました。ありがとうございました。セリエ A 第4節、チェゼーナ見事勝ち点3を得ています。